ンポン。おい、しまってどうすんだよ。終わったじゃねえか、明夜。前回のあらすじ、ゆかり先生とあかり先輩の記憶が消えちゃった。そこに残された記憶喪失用アイテム。どないしよう。今日からうちは主役やるしかないか。おい、こら、欲望を抱くものや。犯人が潜んでるかもしれないから気をつけて。すげえ犯人っぽい装備。守る者のために戦うもの。犯人はわし。拡張する情報、一体。犯人は誰なんだ。待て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 。え、いたよ。え、犯人いたって。私じゃないですよ。その割には体が黒いな。黒いは以前に、今その部位にいらねえんだよ。なんで自分から疑われに行ってんだ、しばくぞ。え、犯人おったか。ちょっと前回のネクストコナンスヒント見ましょう。ネクストアカネツヒント。犯人はわし。それはヒントじゃなくてアンサーだろうがよ。なんでこいつ顔だけちょっと見切れてんだよ。と、飛ばせるようになりました。うんま、何それ。あ、犯人が逃げようとしてる。おい、何逃げようとしとるんや、貴様。神妙にお縄につけ。そうだそうだ。仲ええな。なぜこんなことを、食うか、ケガに。うんずれえな、カツ丼出せや。だって、あいつが悪いのよ。あいつが私を裏切って。個人な個人な。今犯人が動機を告白する割と重要なシーンだろうがよ。あ、記憶が残った。なんか場面が飛んでゆかり先生の記憶戻ってるし。あれ、うちも戻ってる。今なら言える。みんなの名前が、葵ちゃん。はい。しんのちゃん。はい。そして、あうかりちゃん。なんでうちだけ発音独特になってんだよ。それはうちじゃねえ。おい、ゆかり、うちの名前を言ってみろ。何かな。なんだったっけかな。あれかな。あれだね。君あれだよね。アホの具現化。誰がアホやこのバーか。この、冒険、またそこのバーか。この、バーか。語彙力よ。まあ、一件落着やな。よし、みんなで打ち上げ行こうぜ。はい。まあ、ええか。みんな行くで。はい。